美容外科医が本当におすすめする令和の美容整形トップ3はこちらです。脂肪デザイン部の葛島先生です。普段はこのチャンネルで脂肪吸引の情報をメインで発信しておりますが、本日は私がおすすめする美容整形トップ3をご紹介します。美容整形、美容の施術っていうのは本当に幅が広くて、2、3分といった簡単にできる注射の処置から2、3時間かかる大掛かりの手術まで本当にたくさんの種類があります。大きく2つに分けるとすると、手術をする整形と手術をしない整形、この2つに分けることができます。私は普段脂肪吸引、脂肪注入、豊胸の手術をメインで行っておりますが、その他にも二重の手術だったり、目の下のクマ取りの手術だったり、鼻の整形の手術だったり、1年間で合計すると1000件以上の手術を行っております。私自身手術をすることが圧倒的に多いんですけども、注射系の処置もたくさん行っておりまして、今回は手術をする整形と手術をしない整形を含めた美容整形全般の中で、私がおすすめする美容整形トップ3をご紹介します。美容の製図は本当にたくさんの種類がありまして、全部を紹介することはできないんですけども、その中でも今回ご紹介するこの3つは本当におすすめの製図ですので、ぜひ最後までご視聴ください。まず第3位です。第3位はボトックス注射になります。ボトックス注射は一度でも聞いたことがある方も多いのではないでしょうか。ボトックスは簡単に説明すると、注射を打った部分の筋肉の動きを止めます。人間は顔を動かすことによってシワができるんですけども、ボトックスはそのシワができるのを防いでくれます。ボトックス注射として人気な部位としては、おでことか眉間とか目尻とか、そういった部分になってきます。私自身も定期的にボトックス注射を顔に打っておりまして、最近では女性だけでなく男性もボトックス注射を受けられるお客様の数は増えてきております。定期的にメンテナンスとしてボトックス注射を打っておくと、将来シワができにくくなりますので、とてもおすすめの施術になります。続いて第2位です。第2位は脂肪吸引です。えって思う方もいると思いますが、脂肪吸引はとても魅力的な施術です。脂肪吸引って聞くと怖いとか危ないとか、ダウンタイムが辛いとか、ボコボコになるとか、いろいろなイメージをお持ちの方も多いと思います。ここ数年で脂肪吸引の技術は劇的な変化を遂げました。脂肪吸引っていうと、昔だと体重がすごく重い人、例えば体重が100キロの人がダイエットする目的に脂肪吸引する、そんなイメージがあったかと思います。現在は脂肪吸引で体をデザイン、ボディメイクする時代になりました。どんなにダイエット、エクササイズを頑張っても、なかなか痩せることができない部分に対して、部分痩せする目的で脂肪吸引して理想の体を手に入れる、そんな時代です。そして技術の進歩とともに、腫れにくく、痛みが出にくく、内出血が出にくく、ダウンタイムが出にくいように改良されてきました。脂肪吸引の一番の魅力は、何といっても変化がしっかりと出て分かりやすいということです。美容の中でも創始の分野は非常に注目されております。脂肪溶解注射やクールスカルプティング、メディカルサイズダウン、脂肪吸引注射、脂肪吸引といった部分痩せするための施術はとても多いです。ダイエットや部分痩せはしたいが、手術はしたくない方は、昔であれば脂肪溶解注射やクールスカルプティングなどの施術を選択されておりましたが、最近ではダウンタイムも抑えられて、かつ一度で確実な変化を出すことができる脂肪吸引を選ばれる方が多くて、本当に人気が高まっております。時代の流れ、人気具合、そして確実に結果が出るということを踏まえて、脂肪吸引は第2位とさせていただきました。そして最後、第1位を発表したいと思います。その前に、今回ランキングトップ3には入りませんでしたが、ぜひとも知っておいていただきたく、ランキング外にはなりますが、ご紹介させていただきたい施術があります。それは医療脱毛になります。脱毛といっても、お家で簡単にできる脱毛から、エステなどでする脱毛、しっかりとした医療機器を使ってする医療脱毛などがありますが、おすすめは医療脱毛になります。私自身全身の脱毛をしておりまして、おかげさまで日々快適に過ごせております。最近では本当に美容に全く興味がなかった男性の友人が、脱毛をしたいとか、脱毛を紹介してほしいとか、そういった相談が増えてきておりまして、男性も脱毛する時代になったんだなと感じております。私個人的にも施術を受けておりますし、最近では男性の脱毛ご希望の方が増えているということもありまして、ランキング外にはなりますが、ご紹介させていただきました。お待たせしました。最後、第1位の発表です。
第1位は目の下のクマ取りです。最近疲れているねとか眠そうだねとかそういう風に言われた経験ありますでしょうか。どんなに寝ても目の下のクマが改善しないで悩んでいませんでしょうか。もしかしたら目の下のクマは目の下の脂肪による膨らみが原因かもしれません。その場合は目の下のクマ取りの手術をすると劇的に改善します。年齢とともに必ずと言っていいほど気になってくるのが目の下のたるみだと思います。たるみはなかなかメイクで隠すことはできません。実は目の下のクマ取りの手術は幅広い年齢の方が施術を受けております。最近では女性だけでなく男性の方の相談も非常に多いです。美容の手術をご希望される男性の中で一番人気な施術と言っていいほど男性のクマ取りはとても人気です。私の実の母も目の下のクマ取りをして若返りに成功しております。女性男性問わず今後さらに人気になってくるという意味でも私がおすすめする美容整形の第1位とさせていただきました。今回は年間1000件以上の手術を行っている美容外科の私がおすすめする美容整形トップ3をご紹介いたしました。男性の方で美容整形に関心を持つ方の数が増えてきているのは事実だと思いますし、2022年は男性の美容整形に対する需要がさらに高まると思います。ぜひ本日の内容を参考にしてみてください。この動画がいいなと思った方はチャンネル登録といいねボタンを押して応援をお願いいたします。そして何か質問や疑問がありましたらコメントしていただけるととっても嬉しいです。それではまた。